色い点字ブロックの上に物を置いたり立ち止まったりしないよう皆様のご協力をお願いいたします。まもなく2番乗り場に列車が参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。2番乗り場に列車が参ります。ご注意ください。列車が参ります。ご注意ください。